ということで、はい、今7時36分です。寝起きでどれだけウィールできるのかやっていきたいと思います。題して、ウィール、寝起きでパウロどれぐらいできるんか、これを全部、リーグとかに、公式戦につなげていこうです。嫁も寝てるんでね。ちょっとやっていきたいんですけどね。まあ寝起きなんでね、全然集中できてないと思うんですけど、まあどれだけできるかってね、寝起きからこの運を、どんだけ運気を上げていくかっていうのがかかってると思うんで、しっかりやらせてもらいたいと思います。スタンドに詰めかけたサポーターの歓声がスタジアムで。おい、始まっとる。アーチのようなパス。なんか実況入ってなんか遅なるっていう気がする。危ない。ちょっとね、調子悪いかもしれないですね。はい、こっち寄っててもいきます。このボールをカットします。アラバ、ふわっと裏を狙う、スルーパス越えた。このパスを防ぎます。いけよ、もう裏蹴る慣れてんねんから、こっちから。ここでレフリー笛を吹きました。前半が終了します。今ハーフタイムなんですけど、皆さん前半はね、多分何にもないのスキップです。スキップです。崩してしまうこともありますからね。はい、分かってるよ。もう誰でも分かる。誰でも分かる。バイエルンミュンヘン。得点は動かないまま後半を迎えます。強いけど相手も強い。前半では得点シーンが見られませんでした。さあ左サイドへ。パティからグリーズマン。グリーズマン。いけるか。ルーズボールになります。でもめっちゃ下手やねんけど、何全員下手でサッカー教えた方がいい。リーズみんなサッカー下手やから教えた方がいい。いやもう切ってるからな、切ってるから。それはもうあっちと上がるよ、蹴るとこ。クリアです。リドル、ドアクリアたる。裏へ届くか。激しいボールの奪い合いです。ちょっと喋らんとこかな。ふわっとしたボール。さあルメニゲ、ファールブスケッツ。メッシからグリーズマン。プレッシャー、ルーズボール。レバンドフスキ、クリスティアーノ・ロナウドからのフィードボール。うまいですね。上がる。やった。ちょっと交代、誰か。クリロナ交代やな。家庭のボール。ファンバステン出して、あとファンバステン出してもらう。裏のスペースを狙う。抜けてくる。ゴールに向かっていく。シュート。両チーム同じタイミングで動いてきます。さあバイエルン、同時に2人の選手が入れ替わります。めちゃめちゃ下手やな、キック。さあ1対0、先制ゴールが決まりました。バルセロナキック下手すぎか。この辺のね、1点の重みっていうのありますよね。試合の状況ガラッと変わりますからね。はい、北澤さん、ここまでご覧になっていかがですか。バイエルンとしてはどうしても後手後手になってしまってますからね。
何かのアイディアは欲しいですよね。生で分かってるよ。誰でも分かる。誰でも喋ってる。イニエスタ、これを読んでいました。ルンメニゲ、スルーパスを狙う。これをカットします。ブスケツ。スルーパスを出す。さあ、一気にカウンター。開いた。来た。シュート。おー。シュート。おおい、チャンスでしたが、これはものにできませんでした。ちょっとこう目覚めた感じですよね、あの失点で。なんやねん、その下手くそな実況。誰でも、まあ、見れるか知らないか。アラムやかましいね、今。アラムいらんねん。アラムやかましいね、今。アラムいらんねん。まだ起きない。すげえ落ちちゃうね。それにしても今のシュートミスは助かりましたね。マテウス。ベースを狙った。ブジョル、バルセロナ、もう無理にはいきません。ファンバスで裏を狙っていきます。フリーで受ける、シュート、シュート、シュート、うわぁ、やっとですよ。これは華麗なスルーパスからのゴール。タイミング素晴らしかったですね。そうですね、出し手と受け手の一つ、積極的に仕掛ける姿勢がこのゴールを生み出しましたよね。メッシー、いやー、ファインセーブでしたね。そうですね、難しいボールでしたけどもね、いや、よく取れましたね。イニエスタ、ファール、ファール、大きく立て、ロングフィードで狙う、いけるよ。おい、長い笛が吹かれました。試合終了です。1対1同点のまま試合を終えました。北澤さん、今日の試合ですがどうご覧になりましたか。結果として引き分けましたけども、やっぱり修正すべき点はお互いにあったと思うんですよね。そこをしっかり見直して次に生かしていけば、またさらに成長していけるでしょうね。うーん、そうですね。ありがとうございます。何そのコメント、何その子、誰でも言えるわ。さあ、そろそろ放送時間も、まあ、ウイレやからね、どれにでも当てはまるように作ってるんだけど、北澤剛さんにお願いいたしました。北澤さん、ありがとうございました。ありがとうございました。1対1の同点で終了しています。すいません、あ、実況ってこんな、あ、そりゃそうか、有名な人、すいませんでした。ゲームやからね、まあ、誰にでも当てはまるように作ってるんでしょうけど、ということで、あの、全然ダメでした。またもう一回寝起きやってみます。プレステの方もやっていこうかなと思ってるんですけど、皆さんちょっと反応してほしいなと思います。ちゃんと運を上げてかなあかんねえから、ウィーレはちゃんと勝てるように頑張ります。そっからね、公式戦もガッといけるように頑張りますんで、また、では。